個人的な感じ、まあ、おしとやかも全然魅力的なんですけど、うんうん、なんか若干強気の方が好きで。なんかね、あのね、ピオさんとゆずきさんとこれまで TRPG してきてね、そうだろうなと思ってました。そう、若干強気の方が好きで。ピオさんでも多分リナちゃんの方が好きでしょう。うん。かなちゃんの方がいいなって、あとね、思いました。いや、すごい嬉しい。だから、あ、ハマったと思って。だろうなとね、思いました。いや、ズッキーいい選択するやん。いやー、さすが初っ端から1クリ出すぐらいは。そう、ビビり散らしましたよ。びっくりした。いやー、このシナリオ楽しいな。いや、楽しい。いやー、すごいわと思うわ。え、やっぱコミ力の化け物やなって思ったわ。え、誰が、え、いや、あの下の名前で呼び始めんの。あのきっかけ作りがプロやなと思った。だってややこしいじゃん、ね、ややこしいもん ね, ねえ、いや、俺はそれでも星住さんやわ。だと思うわ。いや、いいと思う。あとね、リナちゃんがナチュラルに真白くんって呼んでるからね。そうや、だからどうしようって。あ、でもそれも、ね、それいいな。そうそう、真白くんから星住さんって言われたら多分リナの方から提案してたね。ああ。でもね、かなちゃんは多分苗字呼びなんだわ。苗、うん、字呼び。そう、でも、でも苗字呼びがいい感じ。うん、あの呼び捨てかな、星野って。うん、え、呼び捨ての方がいい？いや、なんか最初は星野くんとかでも全然いいんですけど。星野くん。慣れてくると、うん、こうだんだん星野になってるみたいな感じが。ちょっと星野。今日も行くぞ星野って。焼きそばパン買ってきなさい。やれやれっていう顔しながらでも普通に買ってきそう。いいわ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 。なんかやりとりだけだったらパシリといじめっ子なんだけど。いいわ。でも別に嫌じゃなくパシられてそう。そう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 。かなちゃんサイドも別に嫌がってないの分かってて命令してそうだし、うんうん、本当に嫌がってたら多分言わないから。言わないな。ああ、で買ってきたらやればできるじゃないみたいな。そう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 。ああ、落ち着いぐらいはできるのね。好き。で、うん、これで何回目やと思ってんねみたいな。俺のことなんやと思ってんねみたいな。いや、いいそう。見てるのめっちゃ楽しいなそれ。うん、まあまあプードルよりはマシなんじゃないとか言いそう。可愛い、もう。で、その後に後々にこうどんな友達ぐらいからかなってプードル好きらしいよみたいなこと聞くんでしょ。キャッ。うわ。それ聞いたら恥ずかしくなって多分しばらく顔合わせられへんので、うんうんうん、あんま目見ずに会話すると思います、ね、あれでしょ、この立ち絵の眼鏡曇ってんでしょずっと。やばいわ、ちょっと本編に採用するかもしれんな。うわ。分からんけど、パシリパシリパシリメールすることないと思うけどね。あえてあの土の落とした眼鏡かけてきます。ちゃんと見えないように。さて、じゃあそろそろ緩和休題して本編入ってもよろしいですか。よろしいです。はい、ね、このシナリオちょっとね脱線すると終わらなくなるから、うん、終わらない。この辺はまあ終わってから感想会を別でやろう。よし、まあ、ほい、では12月22日の朝になりました。なんか投稿する前とか、なんかどんな感じで投稿するとかありますか？また合流して投稿でもいいですよ。じゃあ合流される感じかなって。合流しましょう。一人めっちゃ寝不足の人いるかもしれない。めっちゃ眠たそうにちょっと。じゃあこれでいこう。あー、シジリー、おはよう。何、朝からまたうるさいな。うるさいじゃなくて元気って昨日も言ったろ。こっちは眠たいね。あ、なんだ、寝不足か。まあそんなもんかな。なんだろう、なんか夜更かししてまでやりたいことでもあったんか。うん、まあ弾丸で論破してた。あ、それゲームか。、うん、ちょっとな。いいところで終われんくて。あー、わかるわ。いや、俺も弾論はな、好きだからな。うん、気づいたら3時までやってた。うわ。
結構やってんな、それ。ちゃんとチャプター終わるまでやってんだろ。うん、チャプター始まっ、昨日夜チャプター始まってからやり始めて、うわ、終わるまでやろうと思ったら、なるほどな、3時になってた。心理学風呂かな。なんかオープンでいいっすよ。ああ。はい。どうなんですか。嘘なんですか。本当なんですか。まあ半分嘘で半分本当ですね。なんかちょっと気になるところはやったみたいな。うんうん、けどまあ別の目的もありましたよね、夜。ちょっと嘘ついてんなって思いながら。怖っ。ね、こいつ。おー、いいなーって、人の懐に。ではそんな感じで雑談をしながら、あなたたちは学校へと登校することでしょう。はい、まあ、星積からもしばらくすると、まあ、女子グループと一緒に登校してきまして、まあ、雑談している間に、チャイムが鳴ってホームルームが始まります。扉がガラガラっと開きますと、廊下から本日のホームルーム終了って扉がバーンと閉まりました。もう入ってきてすらない。他の教室にも聞こえてるやろ。あ、キャサリンじゃね、担当担任あれだな、婚活多分うまくいってないんだな。あれキャサリン、キャサリンだった、あれ。そうそう、あの保健体育教師キャサリンだから。うわ、いや、うん、うまくいってないんだろうな婚活。まあ、俺らに当たり散らさないなら別にそれでいいか。あ、そうだな、当たり散らさないように多分入らずに出てってくれてんだろうな。うん、うん、多分今日あれ、多分職員室戻ってまたあれで婚活サイト巡ってるよ多分。必死だな。教室で青春してるやつら見てるとムカムカするんやろうな。うん、だろうな。やつ当たりされるよな。宿題増やされるのマジやめてほしいよな。確かに。まあ俺らには関係ないけどな。ははは。ははは。保健体育やしな。はい、みたいな感じですね。で、午前の授業が始まって終わってお昼休みになりました。まあ、星組からはいつも通り友人たちとお昼ご飯食べてるみたいですけど、あなたたちはどうしますか。これ昼抜け出して裏山行くことってできるんですか。時間的に厳しいですね。多分午後の授業をブッチするレベルになると思います。おとなしく弁当食べます。山頂まで行って往復したら多分お昼休み終わりますね。あ、なるほど。昼休みだしね、50分ぐらいだし、うんうんうん、じゃあちょっと昨日よりマシになった弁当箱を開いて食べてます。で、ひじり見ろよ、ほらこれ昨日ひじりに教わったあの犬、違う犬の色、違う犬の色って何、あれ違う、あ、違う違う、柴犬の茶色い方、茶色い方な。うん。ああ、まあ昨日よりマシになったんちゃう？そうなんだよ。ただちょっとだけなんかブロッコリーもなんか茶色くなっちゃってさ。いやブロッコリーは茶色くならんやろ。いやなんか不思議だよな。うん。ブロッコリーを茶色にしようと思ったん？いや茶色にしようっていうかなったんだよ。いやブロッコリーって焼くん？いや焼くだろ。焼くないのか？いや茹でるもんやと思ってたけど。え、ブロッコリーこっちがええやねんけど、茹でるのか。あ、茹でるっていう概念がなかったんか。ああ、いや意外と食えてたんだけどな。うん、まああとは蒸すとか煮るとか、のいろんな調理方法があるけど、茹でると煮るって何が違うんだ。ああ、まあ煮るは味系で用いるんじゃない？ああなるほどな。うん。具とかを柔らかくするのが茹でるの方かな。硬くさせたりとか。ああ、ゆで卵とか。ブロッコリーはどっちがいい？煮るのと茹でるのは？いや茹でるやろ。あ、茹でるのか。まあ、茹でる後になんか、いやブロッコリーは煮物使わんか。まあシチューとかにするんやったら煮るとかは。シチュー弁当にシチューは持ってこねえだろう。うん、まあやとしてもブロッコリーはやかんかな。やかんか。うん、もう結構いけるんだけどな。もしょもしょ。お、そんなにいける？結構いけるぞ。食べるか。じゃあせっかくやしもらってみるわ。じゃあそのハッシュポテトもらうな。おい、10日交換なってないやろ。
や俺が真心込めて作った弁当まずいわけねえだろ。まあ、まあ、真心プラスね。あ、じゃあ食べるわ。あ、ところでさ、うん、あ、俺が言ってた昨日の星積み、あれあのクラスメイトの星積みのことじゃなかったみてえだ。あ、ええ、あ、そうなん。うん、なんか姉ちゃんだったみたい。へえ、まあそりゃそっか、全然性格違うもんな。うん、そりゃもう別人って言われたら納得だわな。じゃあそのお姉さんの方は別に脅迫みたいなことは。ああ、全然もうめっちゃ優しかったぞ。え、なんかそっちの方がいいな。え、いやでも悪い気してなさそうな顔だったじゃんかよ、カツアゲされて。カツアゲされて悪い気しない方どうかと思うけど。俺そんな顔してた。あ、なんかちょっと口角上がってたような気がするんだけど。気をつけよう。なるほどな、お姉さんか。うん、え、じゃあまあ間違えたりするぐらいってことは双子みたいな感じ。うん、なんかめちゃめちゃそっくりだったわ。へえ、まあぜひともお姉さんを見習ってもらいたいな、妹には。いや、そんなにひどいんか。まあひどいかどうかは分からんけど、まあ、うん、怖いな。あ、怖い。怒らせたらあかんタイプやと思う。あ、そうなんだ。うん、え、なんか例えば、例えば、うん、うん、簡単に手出してきそう。それどうやってリナに伝えればいいんだろうな。あたしに逆らったらどうなるか分かってるよねみたいな、うん、なんかな、まあ昨日言ってた生粋の S みたいな感じ。うんうんうん、なんかな、どちらかといえば。ちなみにさ、それをオブラートに言ったらどうなると思う？え、生粋の S をオブラートに。ああ、え、女王様。女王様、うん、なるほどな。オブラートかどうかも怪しいけど。女王様だな。オッケー、分かった。女王様分かった、サンキュー。もう何のサンキューか分からんけど。まあ参考になったなら感じか。あ、チャムか。はい、はい。そんな具にもつかない会話をしていたあなたたちは、まあちょうどお昼ご飯が お昼休みが終わりまして、英語の授業が始まって終わりました。終わりました。あっという間。星積みからは、まあ昨日と同じように荷物をささっとまとめると葉っぱと教室を出て行ったようですね。あなたたちはどうしますか。まあ昨日のごとく、うん、はい、ちょっと間を空けてストーカーのように。じゃあなんか手土産とかをどっかお店に買いに行って。なるほどね。りなちゃんち行こうかな。わ、うん、かりました。じゃあまあ今回も星野くんパートからいきましょうか。はい。さて、星野くんが裏山のふもとへ行きますと、まあ、星野くんからはすでに待っていたようですね。うん、ちゃんと来たわね。まあ、うん、偉いじゃない、褒めてあげようかしら。いや別にいい。そう、まあ見つけた時に褒めてもらうかな。まあそうね、その時ぐらいはさすがに褒めてあげるわ。よくできましたって感じでいい。うん、それでいいです。はい。うん、大変結構。じゃあとりあえず山頂まで登りましょうか。そうやな。といった感じで、山頂まで登る間に、あなたはまた星積みかなと会話ができますね。まあ、言ってしまえば、落とした場所の絞り込みができるって感じですね。そういえば、うん、あの時山頂で見かけた時どっちの方向に走ってったの？うん、私は覚えてないわよ。ちょっといきなりだったし、なんか別に家の方向に逃げたってわけじゃなくて逃げれる方に逃げたってだけだし。それはアンフォスを覚えてないわけ？っていうことで、星野くんはアイデアの判定ができるんですけど、はい、クリティカルしたので追跡を。ああ、
プラス 50% 上げましょう。おお、アイディア、アイディア。カーストでは50、乾燥します。乾燥したら95でどうぞ。95で、いや、遺跡だってね、うん、あれ成功しない予定の追跡だからねしちゃったからな、うん、お、成功しましたね。じゃあですね、あの時に逃げていったのがこのグレーのゾーンでして、で加えて、制服の方を追いかけたので、制服の方は上のこの6マスの上の6マスの方へ逃げていったことがわかるでしょう。おーおーおお、上6マスのどっかですね。じゃあ1個調べてるから、うん、で、そういうあんたこそ覚えてないの？なんか結構後ろから迫られてる気配あって怖かったんだけど。まあ確かにあの時は必死で追いかけてた感あったからなんで、え、怖いやだって急に逃げるからなんかあったんかなって思うやん。いや普通夜中に藪の中から突然人が飛び出してきたら逃げるでしょ。流れも追いかけてたって言ってたやん私逃げるけどあんた逃げないの？いや逃げるなでしょ？言われるわ。しかもそいつがさらに追いかけてくるのよ、怖くない？怖いなでしょ。あ、私あの時どんな怖かった思って。当然か、当然よ。いや、まあ、それに関してはちょっと悪いことしたな、ごめんああ、まあいいわよ、もう何回も聞いたし。うん、その、謝る気持ちがあるんだったら、ちゃんと見つけることで返してね。わかった、じゃあちゃんと見つけさせてもらいます、うん。あれ結構大事な鍵なのよ。家の鍵とかじゃない？あー、まあそんなもんだけど。あ、どんなんか説明してなかったわね。あ、そうそうそう、それ期間限りには鍵見つけてもこれじゃないかもみたいな、うん、あるしな。そうね、まあパッと見でわかると思うんだけど、小さい鍵と大きい鍵がキーホルダーで繋がってるものなの。まあ、キーホルダーって言ってもキャラクターとかじゃなくてただのリングって感じだけどね。ああ、なるほど。うん。で、小さい鍵はこんぐらいの大きさで普通の鍵。というと、星出ミカナは指で大きさを表します。まあ、3、4センチぐらいでしょうか。で、大きい鍵がこんぐらいで、というと、彼女は親指と人差し指を限界まで開いてみせます。あ、結構大きいな。うん、それが長さを表しているというなら15センチぐらいはあるでしょうか。うん。そんな鍵が2つくっついてるやつだから、まあ見ればわかるわ。いやでも15センチぐらいの鍵やったら見つかるやろ。うん、まあでもこんな破ん中とかやからさすがに難しいと思うけど、うん、そうそう、だからあのここまでの道は全部見たのよ。あ、なるほど。家に帰るまでの道に落ちてたらそんなのすぐわかるでしょ。確かに。でもないってことは多分この山の中で落としたってわけ。まあ落としても音でわからんそうやしな、ここやったら。まあね、まあ仮に脅したとしてもあの時は逃げてたから、あの焦ってたから分かんないと思うけど。まあ俺も気づかんわな、追いかけるの必死でいや必死で追いかけられるのって結構怖いんだけど、やっぱりなんかやっぱりなんか今更になって背中ゾワゾワしてきたんだけど。あんた私のストーカーとかじゃないわよね、まあ、いやさすがにストーカーじゃないそこは安心してくれていい。うん、なんかそこはって言い方にそこはかとなく不安を感じるんだけど、まあいいわまあまあまあ、ものは言いようやからうん、そうね、言いようには気をつけなさい、うっかり通報されないようにね。わかりましたはい、そんな感じであなたたちは山頂までたどり着きました。さて、じゃあ今日も気張って探すわよ。どこら辺にしようかしら。じゃあ、うん、そうやな、もう一個奥進んだところをちょっと調べます、うん、はい。では目星どうぞ。目星は成功する。では、暗くなるまで探しましたが、まあ、特に何も見つからずって感じですね。うん、星野くんどう、見つかった？いやこっちも全然見つからへんわ、メガネの銅間違えたか、うんうん、こっちもダメ、見つかんない。あー、どうしよっかしらね。星積みからは頭をボリボリかなでしょう、片手でかきむしってる感じですね。まあなるべく早めに見つけた方がいいっていう感じよな。うん、そうね、うん、慣れないと本当に困るのよ。どう困るとかって聞いていいん？あー、あー、
うーん、星野くんって口硬い方？あ、でも友達いなさそうだしな、まあ、別に漏れることないかな。いや、ちょっと悪口確かに数えれるぐらいしかとは思ってるけど。そうね、まあそれに漏れたらあんたからだってもう一瞬でわかるし。そうやな、それが分かってる上で漏らしそうにないぐらい肝は小さそうだから多分大丈夫ね。うん、悪口悪口褒めてるのよ、口が硬そうってね。まあ褒め言葉として受け取っとくか、うん、でなんだけど、その鍵探してるじゃない。うん、まあ、ちっちゃい方の鍵は別に私の机の鍵だから、まあ、どうでもいいっちゃどうでもいいんだけど、うん、まあそれも大事だと思うけど、まあ大事っちゃ大事なんだけどね、うん、だから誰かに拾われたら嫌だし。そうやな、大きい方の鍵がそうも言ってられなくて、うん、私の姉さんの話ってどこまでしたっけ。何もしてなかったような気がするけど。そうやな、まあお姉さん、そうお姉さんのことで、うん、うん、お昼とかさよく一緒におるやつおるやん、うん、あ、ごめん、あんたに興味ないから全然覚えてないわ。あ、ごめんそれはごめん。昨日かな、はいはいはい、なんかそう、なんか飯食ってたらいきなり話しかけてきたやつにいたわね。そんなやつ、そうそう、黒焦げたくさんウインナーの気づき、いやそれは知らないけど、うん、そうから、うん、なんかお姉さんがおるみたいな話を聞いて、何どういう、あの子って何考えてんのって感じで、じゃあこう頭抱え出します。なんかおしとやかですごいいい感じのお姉さんやったっていうのを聞いて、まあそのぐらいの情報しか聞いてないけど。そう、まあ、うん、あの子が何考えてるか、まあ帰ってから問いだらすとして、うん、その姉なんだけど、まあ、うん、体が良くないのよ。体が、ほう、うん、ちょっと病気でね。でそのでっかい方の鍵がそのまあなんていうか姉の薬がある部屋の鍵みたいな感じなのよ。え、うん、そんなん絶対探さなあかんやん。そうなのよ、あれがないとどうしようもなくて、なんでなくしたかな私ってこう頭ガシガシガシってしまう、しゃがみ込んで。余計罪悪感ああいや別にあんたのせいだとかさすがに言わないわよ。落としたのはどうせ、落としたのは私だし。うん、でも落とすきっかけ作ったのは俺やしな、うん、まあそれはそうだけどね。うん、そんなこと言い合ってもしゃあないじゃない。確かにな。まあてなわけで私は、一刻も早くあれを探さないといけないのよ。なるほど、まあ事の事情は理解できたな。うん、とはいえ、まあ今日はもうこんな時間だし、こんな暗い中探しても見つかるとも思えない。うん、今日は解散にして、また明日ね。このぐらいでお開きにするか。うん、じゃあ気をつけて帰るよ。うん、はいはい、言われたと思うって感じで、じゃあ、かなはあなたに、まあ後ろ手に手を振って片手ポケットに突っ込みながら帰路につくことでしょう。さあ、あなたはどうしますか。さ、探すかさっき失敗したところをちょっと探そうかなと、うん、はい、もう一回探した場合は自動成功で見つかる情報が出ますね。はい、これよろしいですか。はい、大丈夫です。はい、ではちょっと待ってね。ではですね、星野くんは、先ほど、まあ、ほぼ、ペガサス学園側に降りたから、ほぼ山横断する感じでもう一回登って、先ほど探した場所をもう一度探すことでしょう。目星は、判定はいりません。自動成功では情報が出ます。ではですね。はい。星野くんが森を探していると、何かにつまずいて転んでしまいます。あ、いた。メガネが飛んでいくことでしょうね、きっと。あ、お、メガネ。ではですね、星野くんがこう床にぶっ倒れたまま、メガネを探してこう手をピチピチしてますと、はい、何かに触れます。あ、それは、はい、鍵のようなものでした。まあ、隣にメガネも落ちてることでしょう。
メガネと、何やこれ。はい、それは大きな鍵と小さな鍵がリング状のキーホルダーでつながっている。小さな鍵は家の鍵よりも小型で、大きな鍵は幾何学模様の物体だった。星野君がつまずいたものを確認しようと、まあ鍵を見た後、何につまずいたのか後ろを見てみますと、そこには大きさは20センチほどの青白く神秘的に輝く宝石のようなものが埋まっていました。といった状況ですね。鍵と何これ？てか鍵にしてはちょっと形変っていうか、まあでまあ、幾も、何これ。まあ幾何学模様な鍵ですね。大きさはだいたい示してくれてたもんと一緒やし、多分探してたんこれで間違いないよな。てか、何この宝石？掘り起こしていいんかな？これが、あん時、見た流れ星？とかやったりするんかな？なんかでも、ちょっとオリハルコンっぽいな。オリハルコ見たことあんのかよ。ちょっと、掘ってみようかな。はい。まあ、掘り出すと、それは、手にすることはできますね。ちょっと待ってね。それは20センチほどの青白く神秘的で美しい鉱石のような結晶でして、地質学を振ることができます。地質が持っていません。はい。1%。まあ、1を出せばわかります。1クリ1クリ。1クリ、まあ1クリ出したからな。よし。いけ。はい。じゃあ何かのではわかりませんでした。いや、錬金に使えそうやな。まあ、では掘り出すことはできましたよ。まあ、この宝石は、一旦家に持って帰るか。鍵も明日、そうやな。また、放課後渡すか。また、日回りそうやし。目的のもんも見つけれたから。いや、帰るか。ちょっと満足げに、ちょっとにっこりしながら、帰りままあ、す。ずっこけたから泥だらけでしょうね。泥だらけですが。泥だらけでしょうが、にっこりと笑って、あなたは家へと帰ることでしょう。他にやりたいこととかないですかね。そうです OK。ね、はい。では、星野くんは、そのままニコニコしながらお家へと帰りました。一方、その頃。木月くんは、確か手土産を買って、うちへ向かおうかなってところでしたよね。そうだな。じゃあ、アイディアどうぞ。はい。じゃあ、そうですね。三丁目のところに最近できたチーズケーキ屋さんがありまして、なんか女子に人気高かったなってことを知ってるでしょそういえばなんか女子噂してたな。買ってくか。う。はい。一じゃあ、応。ケーキ屋さん向かいますかね。で、アマチのばあちゃん食えるかわかんないけど、ばあちゃんと、ああ、まあ、ちょっと待ってくださいね。じゃあ、あなたが、ケーキ屋さんへと向かいますと、ですね、そこに見覚えのある姿が目に入ります。ミサちゃんですね。ああ、マシロくんじゃないかい。こんミなとサころちで、ゃん。もしかして、カナのところへ行くのかい？ちょっと手土産にチーズケーキでも買ってこうかなとか思ってな。あら、できる男だね、あんたは。いいよ、じゃあ、ここは、おばあちゃんが持ってあげようかね。いいのか？いや、俺ちゃんと小遣いある若い二よ。人を応援するのは、老人の役目さ。あら じゃあ、お言葉に甘えちゃおっかな。ありがとう、ミサちゃん。気にしなくていいよ、いいよ。やっぱりね、若いやつにね、物を食わせるっていうのはね、老人の趣味だからね。嬉しいね。優しい、ミサちゃん。最高だぜ。じゃあ、何持ってくんだい？私のおすすめはチーズケーキだよ。やっぱチーズケーキだよな。俺もチーズケーキがいいと思ってたんだ。なんだ、気が合うじゃないかい。じゃあ、店員さんって言うと、まあ、やたら顔のいい店員さんが出てきまして。あら。お持ち帰りで、チーズケーキ、いくつ包むんだい？じゃあ、まず、リナの分と、アマチのばあちゃんってチーズケーキ食えるんか？
ああ、どうだろうね。そこら辺は私はあんまりよくわからないんだよ。ああ、まあでも、カナはああ見えて大食いだからね。大食いって言ったらあれだけど、よく食べるからね。1人前ぐらい多くても問題ないんじゃないかい？そっか。じゃあまあ、2つと。で、こっそり、うん、ミサちゃんにバレないように、ミサちゃんの分のチーズケーキを自分で買います。はい。じゃあ、おばあちゃんが、じゃあ3つ注文して、その間にこそこそっと別の店員に1個追加でって。うんうん、言ってます。うん、じゃあまあ、しばらく経つと、まあ、3個入りのと1個入りのが渡されますね。うん。うん。はい。じゃあ、こちら、チーズケーキになりますって感じで渡されます。お、来たな。うん。おや？面白くんも何か別で頼んだのかい？うん、これはね、ミサちゃんの分。うん。うん、あらまあ、本当にいい男じゃないの、あんた。できた子だね。今時珍しいよ、あんたみたいな子は。いやー、だって世話になってるしな、なんか昨日からやったら。あら、そうかい。じゃあ、せっかくだから、せっかくのご好意だ。もらっておこうかね。じゃあ、交換な。あ、交換だ。で、じゃあ、三つと一つを交換しますね。はい。うん。いやでも実際のところ助かってるんだよ、真白くんみたいないい子がで、出てきてくれて。いや私はねちょっとアーマチの家には入れないからね。入れない？なんでだ？あーうーんと真白くんはカナの両親の件とか聞いてるかい？いや何も聞いてないけど。あーそうなのかい。うん、うん、じゃあそうだね、ちょっと話しておこうか。うん、このお店イートインスペースもあるんだよ。よかったらそこでちょっと話さないかい？お、いいのか？うん。言ってじゃあ、ミサちゃんが今度店員に、紅茶と、マシロ君は何か飲むかい？おすすめ。それを、じゃあ今日のおすすめブレンドだね。ああコーヒーと紅茶とどっちがいいんだい？あ、紅茶だな。コーヒーちょっと俺苦くて飲めねえんだ。うん。じゃあ紅茶二つでって感じで注文して、イートインスペースの方に座ることでしょう。さて、じゃあちょっと話すんだけれど、だね。まあ、カナの両親なんだけれど、実はね、もういないんだよ。そうなのか？うん。岩尾がね、岩尾っていうのは私の息子、カナの父親ね。岩尾が運転していた車の事故でね、岩尾と母親である静香さんが亡くなったんだ。カナは奇跡的に助かったんだよ。うん、だからね、うん、和江さんからすれば私は娘を殺した男の親なのさ。だから和江さんにはとても嫌われていてね、アマチさんの家の敷居をまたぐことを許されていないのさ。もともとカナたちはアマチさんの家に住んでたんだ。カズエさんの具合があまり良くなかったみたいでね。事故の後私がカナを引き取ろうとしたんだけど、そうもいかなくてね。と言いますね。カナだけが助かったってことか？ああ、そうなんだよ。奇跡的なことにね。じゃあリナは？リナ？うん。誰だいそりゃ。え？もうマシロくんダメじゃないか、ガールフレンドの名前を間違えちゃ。あの家に住んでるのはカナだよ。カナだけ？ああまああとはカズエさんだね。あ2人で住んでるはずだよ今は。あれ。うん。それでだマシロくん。うん。実はなんだけれどね、私は、岩尾は事故を起こしたんじゃなくって、自ら飛び降りたんじゃないかって、そう考えているんだ。え、なんでだ？あれは車の事故なんかじゃなく、一家心中だったんじゃないか、とね。理由に心当たりはないんだ。だが、もしそうだとしたら、その理由を知りたい。なんで岩尾がそんなことをしたのか。もしその理由があるのだとしたら、それはあの家に眠ってるかもしれないねえ。真白くん、もしもだ、アマチさんの家で岩尾と静香さんの死の真相、その手がかりを見つけられたら私に教えてくれないかい？岩尾が自ら命を絶ったということは、何かしらのメッセージがあの家には残されてるかもしれない。そしてそれがもし持ち運びできる形であったのならば、
持ってきてほしいんだ。無茶なお願いなのはわかってる。でも、もし見つけたら教えてほしい。と言われますね。まあ、人んち勝手に漁るのってあれかもしんないけど、うん、もし見せてもらえそうだったら。うん。ああ、そうだね。だが、カナが私に伝えてないということは、カナもおそらくそれは見つかってない、つけてない。ということは、岩尾さんはカナにも見てほしくないのかもしれない。岩尾はカナにも見てほしくないのかもしれないんだ。ああ、なるほど。だから、どこかに隠されている。その可能性が高いと私は思っている。まあ、ミサちゃんの頼みだしな。でもな。でもまあ、無理にとは言わないよ。もし見つけたらでいいんだ。頼めるかい？じゃあ、あんま期待しないでくれよな。うん。ああ。大丈夫。あんたは私が見込んだ男さ。きっとやれる。期待して待っているよ。おお、すげえプレッシャーだけど、なんか期待に応えられるように俺頑張っちゃおうかな。あ、頑張っておくれ。それと、もう一つ、質問してもいいかい、マシロくん。なんだ？ニャインやってる？ってか、どこ住み？彼女はいるんだったね、そういえば。ああ、いや、彼女じゃねえって別に。LINE はやってるし、家もこの辺だぞ。うん。おう、そうかいそうかい。じゃあまあ、いざという時のために連絡先は交換しておこうかに。あ、すげえ、ミサちゃん LINE やってんだ。うん。やってるよ、ニャインだよ。あの、通信したらニャインって音が鳴るや、通信アプリね。あ、そうそうそう。かわいいよな、あの、通知音。うん。いいよね。あ、じゃあこれ僕、私のアドレスだから。オッケーオッケー。じゃあちょっと入力して。はい、友達追加と。追加と。そうそう、このアイコンの猫がね、みーちゃんって言ってや、これがまた可愛いのよ。ほんとだ、可愛いなぁ。うちで飼ってる猫なんだけどね。うんうん。うん、これね、カナとの話題にしていいから。お、わかった。さて、まあ、おばあちゃんの話はこんなもんさい。いや、でも、ありがとうな、みさちゃん。いろいろ話してくれて。うん、あ、いや、こっちこそ、無茶なお願いしちゃったからね。さ、ケーキ持って行ってやりな。そうだな。カナと仲良くに。お、サンキュー。って言っておばあちゃんは去っていきました。ミサちゃんパワフルだな。じゃあ行くか。はい。では町の家へ向かうということでよろしいですか。はい。では、マシロくんは、アマチの家へと向かいます。ピンポン押します？ちょっと、ふーって。ふーってしてから、ピンポーン、うん。ピンポーン。では、アマチの家のインターホンを鳴らすと、間もなくして扉を開錠する音が聞こえる。まずは引き戸がわずかに開き、その後大きく開かれた。そこには、星積みリナが、立っていますね。あ、マシロさん、こんにちは。おーす。これ、手土産。え、これってあの、あそこのケーキじゃないですか？そうそう、最近なんか、女子の間で話題になってたみたいでさ。あ、このケーキ私も好きなんです。お、よかった。じゃあ、俺センスバッチリだな。はい、そうですね、マシロさん、センスバッチリですね。センス20丸です。お、いい評価、ありがとう。じゃあ、上がってください。今、お茶も出しますから。お、サンキュー。お邪魔しまーす。では、マシロは、まあ、昨日も案内された和室1へと案内されますね。どちら、台所に、まあ、昨日の重箱の一部が洗っておいてあるのも目に入るかもしれませんね。そういえば、あの重箱って何入ってたんだ？ん？あ、お料理ですよ。私もちょこっとはお料理しますけど、時々明日ミサおばあちゃんがお弁当を持ってきてくれるんです。ああ、そう。おかげで助かってます。なるほど。わあ、ミサちゃんに料理習えるかな。うん、ミサおばあちゃんならどうでしょう。多分お願いしたら教えてくれると思いますよ。私もおばあちゃんに教わりましたから。あ、そうなのか。じゃあリナも料理結構できるのか。あ、まあ多少はって感じですかね。まあさすがにちょっと卵焼きを黒芝にはしないですけど。いや、ちょっとそれは俺が勘違いしてただけだって。
いや勘違いしててもなかなか黒島までは焦げも焦がしませんよってふふ。でも今日は結構うまくいったんだからな。ほら狐色意識して作ったんだから。ああそうなんですね。ちゃんと狐色になりました？なんかブロッコリーも狐色になった。ブロッコリーが狐色ですか？ブロッコリーって焼くもんでしたっけ？そう、それ俺焼くもんだと思ってたら茹でるもんだったんだな。うん、だってブロッコリーまあ茹でるものじゃないですか。こう先っちょのふさふさしたところバラバラになっちゃいますよ。うん、確かになんか道理でこうちょっとシャバシャバというかカピカピしたなと思ってたんだな食べるとき。うん、普通味見したときに気づきますよ。いやこういうもんなんだなブロッコリーってと思いながら食ってたわ。真城さんは自分でお料理されるんですか？そのご両親とかは。まあ親はいるけど、まあそうだな、うん、なんかちょっと別にそんな仲良くないというか。ああそうなんですね。うんと、でもなるべくお話はした方がいいですよ。うん、そうだな、うん、だちょっと俺中学の時とか反抗期でさ結構親と喧嘩ばっかりだったから、うん、それでこう謝りたいなとか世話になってんのに心配かけちまったなとか思ってるんだけど、なんかなあ、うん、でも、謝れる時に謝った方がいいですよ。できなくなってからはからじゃちょっと遅いですから。あ、そうだよな。あ、ごめんなさい、なんか暗い雰囲気にしちゃいましたね。ケーキ食べましょう。ケーキ食べるか。じゃあチーズケーキはこう話題ってだけあって美味しいですね。うまー、これすごく美味しいですよね。一回カナが買ってきた子だったんですけどすごく美味しくてまた食べたいなって思ってたんです。いやじゃあタイミング良かったな、うん、タイミングも二重丸でしたね。お、通信簿に二重丸が2個もらえたぜ。ね、通信簿懐かしいですね。私うん、まあ、中学校は行ってましたからその時以来ですかね、うんうん、通信簿って聞いたの。そうだな、高校ってなったらなんだ通知表とかになるのか。ああ、そこら辺も変わるんですね。うん、でも全然俺見てねえや。見て見てないんですか。なんか見んのちょっと怖くて。ダメですよ、ちゃんと勉強しないと。まあそうなんだけどさ、せっかく学校に通えてるんですからちゃんと勉強しましょう。そうだな、確かに健康体だからちゃんと通えてるのはなんかいいことだしな。うん、あれだ、リナの分まで勉強すると思ってちょっと頑張ってみるか。なんで私の分までかはちょっと分かりませんが、そうですね。だってせっかくな学べる場だから、ほら俺が学んだやつをほら、うん、リナに教えられればさ。ああなるほど、それは確かに賢いかもしれませんね。うん、教えることでなんかなあもっと頭良くなるって聞いたことあるし。ああ確かに、誰かに教えるためにはちゃんと理解してないとできませんからね。うん、うん、でも確かに、でもそうなったらあれですね、私も真城さんに料理を教えるのは難しいかもしれませんね。まだちゃんと理解できてるとも言えませんし。いや、教えることで上手くなるんだよ。それなんか今こじつけませんでした？うん、ちょっと教わりたいなっていう欲が出てしまった。うん、いいですよ、私でよければですけど。じゃあなんか作りたい料理とかちょっと調べてこようかな。うん、まあ作りたい料理も大事ですけど、そうですね、真城さんは、何が好きなんですか？俺の好きな料理か。やっぱり好きなことから始めるのが一番だと思います。確かにな。うん、俺が好きなのは、ちょっと子供っぽいとか言わないでほしいんだけど、あの、ん、それは前振りってやつですか？私知ってますよ。ちげえよ。冗談ですよ。オムライスが好きだな。オムライスですか。オムライスだったらまあそこまで難しくはありませんし、確かにちょうどいいかもしれませんね。難しくないのか。まあご飯炒めて卵焼き乗せて開けばできますから。俺そうか、今まで作ってたやつ、あの黒芝色だったから真っ黒焦げのオムライスしかできたことなかったんだよな。
あのマシオさんも何でも火を通せば食べれる、限界まで火を通せば何でも食べれると思ってませんか？だってほら怖いじゃん、食中毒とかさ、そういうな、なんかいやまあ食中、まあわかりますけど、うん、やれやれ、そうですね、うん、じゃあ料理が美味しくなるコツを教えてあげましょう。お、なんだ？うん、食べる人のことを思って作ると上手になるらしいですよ。食べる人のことを思って、うん、やっぱりこう誰かに美味しいの食べてもらいたいなって思いながら作ったら美味しくなるらしいです。なるほどな。じゃあ誰かのために作る料理がうまくなるってことか。うん、上達の秘訣みたいなことを前テレビでやってました。じゃあなんか今度リナに作ってくるか。それはそうですね、じゃあ私がおすすめマシラちゃんで作りますね。あ、いいのか。うん、交換しましょう。お、交換だ。じゃあリナ何が好きなんだ？うん、私ですか。まあ甘いものとかは基本的に好きですけど。スイーツ作りってやつか。うん、でも確かに手作りはちょっとハードル高いですね。うん。となるとあとは、何でしょうね。あんまり好き嫌いがないので。じゃあ俺は。いいことひらめきました。お、なんだ？うん、じゃあオムライスで。お、俺もオムライス作るか。ええ、二人で作りましょう。そうしよう。これでなんか上達ももしかしたら2倍かもしれない。かもしれませんね。あ、あとはなんか喋りたいこと、聞きたいこととかありますか？どうしよう、これ聞こうかな。そういやさ、あ、はい、チーズケーキ買うときになんかちょうどミサちゃんいたんよ。あ、ミサおばあちゃん。うん、でそこでちょっとだけなんか話したんだけどさ、うんうん、あのご両親が亡くなってるって聞いて、うん、ああそうですね、交通事故で。うん、でその時ずっとミサちゃん、あのクラスメイトの星積のあのカナの方の話しかしてなくてさ、はい、うん、だからリナはって聞いたんだけど誰って言われて、でも今喋ってんのはリナだよな。うん、そうですね、私はリナですよ、カナの姉です。だから、うん、どういうことなんだろうと思ってさ。どういうことなんでしょう。ん？って感じでリナは小首をかしげてますね。ミサちゃんちょっとボケちゃったんかな。あー、まあちょっとめちゃくちゃ元気な人ですけど、まあおばあちゃんですからね。そうだよな、パワフルだからなんかあれって思ったんだけどさ、うん、そっか、じゃあなんかミサちゃんがボケてたってことにしよう。まああんまりおばちゃん悪く言うのもあれですけどね。いやそういうようになってますから、ね、まあそりゃそうなんだけどさ、ほら可愛いじゃん、ちょっとボケてる方がばあちゃんって。そうですか。うん、ちょっとドジなおばあちゃんの方がよくないか。ああ、まあ確かにミサおばあちゃんはそんな雰囲気ありますよね。そうだよな、なんかみんなに好かれる感じするわ。確かにいつも元気ですしね。そうだな、元気でいてほしいな、ずっとな、うん、まあ多分元気ですよ、あのおばあちゃんは。そうだな、なんか150歳ぐらいまで生きそうな気がするわ。それはちょっと長生きしすぎですけどね。といったところで、うん、あの、あ、すいません、ちょっと、うん、そういったリナは和室一を後にします。
廊下側の扉から出たので、まあおそらくはお手洗いに行ったんだろうなってことはわかるでしょう。さて、あなたはどうしますか？いやー、どうしようかな。お好きなように行動してください。でトイレがそこにあるのか。トイレはこれですね。うんうんうん。なんか体調悪そうだったから一応その廊下から大丈夫かって最初にちょっと声かけていいですか？うん、ではトイレの方から、大丈夫です、ちょっと気分が悪くて、すいません、ちょっと待っててもらってもいいですか？ああ、わかった、ゆっくりしてていいからな、無理すんなよ。うん、はい、ありがとうございます。って言って、探索するか。その前、和室1全体的にちょっと見ていいですか？はい、目星どうぞ。はい。はい。ですね。ではですね、あなたは、家具の上にある写真立てが目に留まるでしょう。それは2枚の写真でした。小さな頃の星積かなと思われる少女、その少女と両親が写っている写真、もう一枚は少女と星積ミサが写っている写真ですね。はい。やっぱり一人しかいないな。ミサちゃん可愛いな。まあ、どう見ても自撮りしてることがわかるでしょう。うん、もう若々しい、使いこなしてんな。これって裏見れますか？裏はまあ写真立てなんで。あ、特に何もないか。うん。他に気になるところはなさそう。画質1はまああとは机があるぐらい。うんうん。机ちょっと見ていいですか？はい。まあ普通に机なんですけど、まあ引き出しの一つが鍵かかってるなーってことぐらいですかね、気にかかるのは。うんうんうん。まあここはちょっと多分見られたくないものでも入ってんだろうな。じゃあちょっと物置でも見ようかな。はい。じゃあおもむろに真白くんは物置に入りました。おもむろに、おもむろに、物置には衣装ケース、調度品、カゴ、日本人形とか様々なものが目に入る。あと応急手当の道具とかもここにありますね。うん。でそれ以外で言うと障子紙とか障子の張り替え用に必要な道具とかって感じですかね。うんうんうん。目押しを行うこともできます。目押しします。探すなら、成功。ではですね、あなたは母さんへと書かれた封筒を見つけます。おう、見つけました。見つけちゃった。これもしかしてミサちゃんが言ってたやつか。読んでみるか。この封筒、裏封がしてありまして、一度剥がせば剥がした跡は残ります。開けますか？うわぁ。これがどうかわかんないしな、手がかりかどうかも。開けます。開けます。なるほど。では真白くんはこの封筒、星積岩尾の衣装を開けます。紙が2枚入ってまして、1枚目には、短く先立つ不幸をお許しください、今までありがとう、カナをお願いします、といった文章が書いてありました。もう1枚には地図のようなものが入ってまして、
地図の端には SB というサインが書かれています。で、あなたは、この地図を見て、多分これは裏山の地図だなってことがわかります。地図貼りました。で、この地図、バッテン印がついてまして、そのバッテンの位置が、この裏山マップで言うとここです。ほう。また、地図の端に書いてある SB という単語に対して知識判定を行うことができます。知識。うわー、わかんねじゃあ何のことかは分かりませんでした。え。ああ。この地図とかは右クリックして拡大表示とかを押すと拡大で見れるので、はい。必要があれば使ってください。といった感じですね。なるほど。ここにもしかして手がかりが埋まってたりすんのかな。まあ明日行ってみるか。で、まだどうだろう。リナは大丈夫かな。どうしますか？とりあえず他になんか気になるものとかはないですかね。物ここ置にに。はないですね。じゃあ一回出てもう一回声かけてみます。じゃあそうですね。一回で廊下に出て声をかけてみると。じゃあ、そうですね。すいません。だいぶ落ち着きました。戻りましょうか。言って、まあ、リナが出てくるでしょうね。リナを伴って、あなたは部屋へと戻ることでしょう。ちょっと待ってね。ページページ。すみません。ましろさん。ご心配かけてしまって。いや、ちょっと、まあちょっとフラッとしただけなんで、もう落ち着きました。本当か？だいぶ顔色悪そうだけど。たまになるんですよ。でも、最近は多くなってきたような気が。でも、ほんと一瞬なので、大丈夫です。そうだな、体調あんま良くないから学校行けてないっても言ってたしな。そうですね。時々、こんな感じで体調が悪くなるので、あんまり外とかも出歩けなくて。なるほどな。ずいぶん具合悪そうだったから、そんな感じだろうなとなんか思ったわ。すいません。ご心配をおかけしました。いや、いいんだよ。逆にあれだな、体調悪くなるまでちょっと長居しちゃったな。いえ、大丈夫ですよ。急に、発作みたいな感じになっちゃっただけなので。まあ落ち着くまで、まあそばにいるしさ。そうですね。まあ俺にでましきるろことあっさたら言ってもらえればん。やるし。ましろさん。なんだ？ちょっと、変なことを聞いてもいいですか？ましろさん。もしもの話です。ましろさんが、どうしようもない呪いにかかったとします。自分が生きている限り、その呪いは周りの人たちの命を奪っていく。次々と自分のせいで死んでしまう。もしそうなったら、真城さんはどうしますか？俺のせいで人が死ぬようになるってことか？そうです。自分の周りにいる人が次々と死んでしまう。自分にかけられた呪いのせいで。呪いを解く方法を必死で探すかな。呪いを解く方法はありません。ないのか。解く方法を探している間にも家族が、友人が死んでいきます。自分のせいで。加えて、その呪いのせいで自殺ができない。そのような枷もかけられています。だとしたら、どうしますか？殺してもらう。
ことならできますよ。そうだよな。真代さん、もし私がそうなってしまったら、真代さんが私を殺してくれますか？俺が、あ、ごめんなさい、変なこと言いましたよね。気持ち悪かったですよね。引きました？あの変な女だって思いましたよね。ごめんなさい。いや、全然そんな。ちょっとナーバスになってたというか、ネガティブになってたみたいで。いや、突然確かに言われてびっくりしちゃったけどさ。うん、あ、忘れてください。このなんか病気の時に見る悪夢みたいな、そんな感じのあれだったんで。確かにインフルとかになったら見るよな。うん、そんな感じです。いや、でもちょっと、もうちょっと真剣に考えさせてくれ。なんでしょう、別に私真代さん困らせたかったわけではなくて、いや、困ったというよりあれだ、すぐに答えを出すものじゃないと思った。あ、そうなんですか。もうなんていうか、真面目な人ですね。いやー、まあ、ほら、俺考える時間だけはいっぱいあるからさ、勉強とかしないし。いや、勉強はした方がいいと思いますよ。まあ、授業は真面目に受けるけどさ、これからは。本当ですか？なんか、真代さん授業中寝てるような雰囲気あるんですけど。ダメですよ、授業ちゃんと受けないとって。じゃあ、こう、おでこコツンとされます。人差し指で。いや、ほら、今日決めたんだよ、ちゃんと授業受けるって、決意をな。そうなんですか。じゃあ、結果がどうだったか明日また聞かせてください。よし、気合で起きてやるからな。いや、気合入れなきゃ起きない時点でもうなんかダメな気がしますけどね。いやー、まあほら、だって今まで真面目に受けてなかったからさ。いや、受けてなきゃダメなんですよ。あー、すごいお説教されてる気分だぜ。もうって、じゃあこう腰に手当てて、もうってされますね。ぐぬぬ。さて、もう、今日も遅いですし、じゃあお家帰って明日の予習からですかね。うん。復習でもいいんですよ。復習する内容がわかんねえや。ちょっとノート取ってなかった。もうって、じゃあ飽きれられますね。じゃあちょっと教科書、とりあえず今年1年分の今まで習ったページあたりまで、こう、とりあえず寝ながら読むわ。いや、起きて読んでくださいね。机に向かったら寝ちまいそうだな。はぁ、やれやれ。料理だけじゃなくお勉強も課題ですね。そうだな。そっちはちょっと一緒にというわけにもいきませんから。うん。頑張ってくださいね。よし。じゃあ俺が大天才になって、リナに勉強教えてやるわ。いや、天才ってこう、もともとなる、なんか、後からなるもんじゃなくないですか？ああ、そっか。じゃあ、秀才だ。そうですね。秀才になったら、じゃあ教えてもらいましょうか。よし、任せとけ。先生。なんかいいな、それ。じゃあ、そろそろいい時間なので、まあ、またお見送りになりますかね。はい。では、リナはまた、あなたが見えなくなるまで手を振ってくれますね。じゃがーって言いながら、ダダダダダって手振りながら。また今度。あんまり走ると転びますよ。ズデッ、あて。ってなってますね、リナ。そっち向いて、ニカーってして。うん、じゃあ、リナもニコッとしてまた手を振ってくれることでしょう。じゃあ、また明日な。うん。はい、また明日。と言って、まあ、リナは見えなくなることでしょうね。なんか言いたいこととかあります？復讐するか。あ、そうだ、女王様っていうの忘れちまった。明日でいいか。はい。では、そんなアホなことを喋りながら歩いてる高校2年生、はい、真代くん。
あなたは、人気のない道に出ました。日はとっくに落ちている。暗く寒い静かな12月の夜。故に、その音は自然と耳に入ってきた。風で枝葉が揺れ、擦れる音。いや、それにしては大きい。そもそも、風は吹いていなかった。これは何かが草木をかき分ける音だ。視線を感じる。身の毛がよだつ嫌な視線。後ろ、それらはすべて背後から感じ取れる感覚だった。真城くん、はい、振り返りますか？真城くんどうすんだろうな。背後がガサガサガサって揺れたかと思うとすごく嫌な視線を背中から感じます。ちょっとちらって見るけど、すぐ逃げる用意だけはしておきます。はい。振り向くとそこには巨大な雲がいた。紫色を帯びた黒い体、光沢は緑色を呈し、シルエットが不気味に浮かび上がる。膨らんだ腹部がうごめき、朱色の複眼は確実に君を捉えていた。そのグロテスクな怪物の大きさは人と同程度。しかし、君の恐怖心を煽ってるものの正体はその外観だけではない。高知。目の前の異形には、人気のない道を選び、障害なく獲物を仕留めるという知恵がある。それが、現状を物語っていた。明確な殺意が、節足動物独特の動きであなたへと迫ってくる。サンチェック。ひゃー。雲だー。雲だー。キモいー。1D3。キモいー。2点現象。はい。こんな雲見たらな。では、戦闘が始まります。先手は雲からですね。はい。クモちゃん、ではクモは鍵爪を振り上げあなたへと振り下ろす。成功。回避どうぞ。おー、回避。うっ、スパイ、ダメージがわ3点。うーわー、痛い。はい、クモの振り上げた、鍵爪はまあ驚いて立ちすくんでしまったんでしょうね。そんなあなたの、まあ、腕あたりを深々と引き裂きます。バザー。はい、では真っ白くんの手番。いや、逃げる逃げる逃げる。はい、ではデックス対抗になります。こちらのデックスは一区ですので 1D100 を振ってもらって、 CCB かな、でもらって、成功失敗はこちらからと言えます。CCB100。 はい、では回り込まれてしまった。そりゃそうだ。デル高っ。クモの逃げ決めは、あ、惜しくもあなたの隣のアスファルトに刺さりました。ガツ。はい、あなたの手は、なんか逃げれそうな、こう人がいそうな場所ってどっちでしょう、うん、どこでしょう。まあどっち方向に走ったとしても、まあ人がいるところには出れそうですけど、うんうん、まあ回り込まれたらどうしようもない。ああ、やっぱ逃げよう。オッケー、では CCB。 これね、100なくても CCB だけで大丈夫ですよ。あ、本当ですか。うん、CCB のみ。うん、おっ、うん、では回り込まれてしまった。そりゃそうだ、高えでね。ちょっと雲の三撃目も、あー、惜しくも近くの電柱に刺さりました。はい、あなたの手番。逃げます。雲して惜しかった。おっ、ではですね、雲の足がこう電柱に引っかかっている隙に、あなたは、不意をついて、まあ、人気の多いところまで走って出ることができるでしょう。まあ、人気のところまで出ると、クモはそれ以上あなたを追ってはきませんでした。戦闘終了、お疲れ様でした。うん、怖え。怖、なんだあいつ。はい、何かしますか。もう
ちょっとこんな顔で周りキョロキョロしながらはーって言いながら小走りで帰ります。はい、じゃあ家に帰ると親はいるんでしたっけ。います、います。うん、じゃあこう真っ白、あんたそのその上でどうしたのって言われますね。ざっくり切り裂かれてるんで。いや、なんか襲われたわ。え、誰に、え、暴漢に、なんかでっけえ蜘蛛の着ぐるみみたいな着てた。ちょっと冗談言ってる場合じゃないでしょう。冗談じゃねえんだって。うん、って感じでこう、まあ応急手当て判定はできます。ああ、まあ設備あるんでプラ30ぐらいで OK。 じゃあ60か。頼む、ダメだー、はけないなーてめえ。はい、じゃあなんかこうちょっと不格好な感じで砲台巻く感じになるのかな。いやーマジで俺不器用だな。はい、あんたちゃんと休みなさいよって言われます。うん、ちょっと今日、うん、ちょっと傷口に当たんないようにシャワーだけ浴びて寝るわ。うん、はい、って感じで寝る感じかな。はい、星野くんはどうします。星野くん、なんかやりたいことある？そうやな、宝石は、うん、まあ持ち歩かないようにするんで、まあ家に置いとこうぐらいに決める感じですかね。まあ持ち運びは全然できますよ。ポケットに入るサイズってありますけど。ポケットに入るサイズ。うん。まあ手のひら開いたぐらいの大きさ。ああ、じゃあなんかこのちっちゃいポーチみたいなのにちょっと入れて、うん、ポケットで持ち歩くようにします。わ、うんうん、かりました。まあそれぐらいかな。うん、あとはまあ泥をちゃんと洗い流して、うん、またその日のうちにちょっと洗濯してときます。して。はい。ではそんな感じであなたたちは二人とも、とこに着くことでしょう。一晩寝たんで、マシロ君は 1D3 点耐久力回復してください。はい、ああ復活。うん、では翌日12月23日になります。というところでちょっと休憩挟みましょうか。はいはい。クモ、でもなんかあれよな、マシロくんの方が青春パート長いよな。結構長いよなマシロくんの青春パート。ちょっとここから多分伸びていくのがあっちだと思うんだけど、うん、かなちゃんパートだと思うんだけど。まあまあね、いやいいものを見せてもらってますよ。楽しいぜ。いやなんかさ、うん、その距離の詰め方がさ、うん、異常なんよな。え？尋常ないスピードで詰めていくやん距離。そうかな。あ、男女の距離ってこんな感じで詰まっていくんって思ったもん。急接近しすぎちゃうって。そう、確かにな。ちょっとさすがにグイグイ行き過ぎかもしれないけど、ちょっと調子乗っちゃうわ。なんかお互いやり手同士が、うん、気づいたら合ってましたみたいな。なんかこう天然でキラーしてるみたいな。そうそうだね。お互いなんかこう下心とかなくやってそうだもん。そう、ちょっと純粋な気持ちで行き過ぎて、お互い感づいてはないけど、うん、そうやることやってんのよなと思って。そのステップを進めにやったね。いやそうね、特にひじりお前よ、初日から夜探索する人あなた初めてよ。おーすげー。え、そう。2日目夜探索はカナからあれないと困るんだよって聞かれてから夜探索はあるけど、うんうん、初日からいきなり夜探索したのは初めてですね。あ、そうなんや。へえ、うん、だって、ね、初日のカナの印象ってそんな良くないからね。ああ、うん、いや相性がいいんだよな、ひじりくんと。多分真白くんもバッチリ見つけたしな。おもむろに物置ってバッチリ見つけたしな。直で行ったからね物置。確かにすごいな。すごいよね。なんかやっぱ1日目からやっぱ徹夜で探そうって思った。すごいよね。なかなかいないよ初日から徹夜。へえ。
すごいわ。いやできた男やなこいつ。いや実は2人ともできた男って言われるよ多分ミサちゃんに。うん、キーパーからね夜も探索できますけどどうしますかって聞かれたら話は別だけど、うんうん、TL からの提案ない限り夜探索ないんで。わー、すげえ。さあどうしますって言われたと、あ、じゃあ探索できんのかなってこう、うん、直感が告げてたんでもうちょっと探したいっていう、すごいなーって思った。おお、うまいなー PL って思って。いやでも2日で見つけられてよかったマジで。いやでも長引いたら長引いたで青春パートも長引くのかもしれないと思って、うん、かなって思ったけど、なんかその個人的にはその薬の部屋の鍵みたいな聞いてたから、いや意地でも探さなかった。確かに確かに。ね、それ聞いてから徹夜は分かるんだよ、うんうんうん、初日から徹夜してんのすげえ。すげえ主人公だ、主人公してる。いややっちゃうやろなマジで。ねえ、こんななんかつれない顔しといてお前ねえやるじゃん。そらかなちゃんもギャップあるわって言うよ。うん。